入ってゲートイン完了。スタートしました、ほぼ揃いました。外で好スタート、好ダッシュ、14番ダノングッド、気合をつけて飛び出していきました。すっとかわしていきます。内からは2番のリッカルド、これが2番手につけるか、6番ポムフィリア、そして8番のブライトアイディア、ブライトアイディアが3番手から2番手に上がって、そして11番ブチコも先団へと取り付きました。1番レッドルーファスも前にいます。そして内に入れて13番瀬戸のプロミス、その後ろは5馬身6馬身空いています。後方集団10番大勢ドリームになって1コーナーカーブを回っていきました。まずは14番ダノングッド先頭、1馬身リード、やや外め2番リッカルドが2番手、2コーナーカーブ、1馬身半差、8番のブライトアイディアは3番手です。そしてインコース1番レッドルーファスは4番手につけて向こう正面、並んでいった6番のポンフィリア、さらに外11番のブチコ先団も形成。1000メーター切りました。1馬身がいて13番瀬戸のプロミス、その後ろ2馬身差、7番の聖火フォルテ追い上げました、10番の大勢ドリーム、その後ろ5馬身6馬身がいています。12番の東証ギフト、そのうち9番のグレイレジェンド、800を切りました。2馬身がいて4番トラキチ社長、おしまいから3頭目5番メモリーシャルマン、3馬身がいて3番日東ビクトリー最高峰です。3コーナーカーブを回って600を切りました。14番ダノングッドに2番のリッカルドが並んでいって 3,4 コーナー中間、その2馬身後ろ8番ブライトアイディア3番手、その2馬身後ろをつけて11番のブチコ今4番手、4コーナー400を切りました。インコース6番のポムフィリア5番手です。第4コーナーから直線に入りました。14番ダノングッド、外2番のリッカルド、2番リッカルド先頭に変わるか、2馬身差じりじりと、8番のブライトアイディア、さらに11番のブチコ横に広がって200を切りました。その後ろから13番瀬戸のプロミスを追い込んでくる。さあ今度は11番のブチコが先頭に変わって1馬身、1馬身半突き放す、8番ブライトアイディア2番手、3番手接戦、11番ブチコ完勝ゴール、2着8番ブライトアイディア。